はい、ブラ環境チューニングインどうも鈴木の K です。もう帰国日も近いかと思われるインド生活の今日この頃ですけれども、本日はですね、この私がいるところ、今南インドのケララ州というところなんですが、インドで見る環境問題、地球の環境問題についてちょっとレポート考えてみようという話です。やはりね、今いろんなことを叫ばれてますよね。温暖化はじめ気候変動、温暖化の嘘なんかも話もあって、そこら辺の真実は置いとくとして、やはりですね、日本は先進国綺麗でいろいろ整ってインフラも整備されて、ちゃんと汚水だったりも綺麗になってますけれども、インドはそういったところまだまだです。実際こういった現状なかなか報告されないと思うので、旅人目線で見つけた地球にこんなんやっちゃかわいそうだなと思うのをお伝えしたいと思います。インドのゴミ捨て場ですね。このインドはゴミの集積場所っていうのがいまいちよくわからないです。日本だったら町内に缶ゴミ、プラゴミ、生ゴミ分けて入れるようなカゴのカートみたいなのあると思うんですけれども、基本分別はやはりほぼない状態ですね。で、集積場所はあるっぽいんですけれど、本当こうやって地面にドシャッみたいな感じで、集める人がいるんですけれども、そういった人もね、そんなちゃんと公共公営の人たちという雰囲気がないような感じで、月々いくらか払って持ってってもらう感じなんですね。様々なものが捨ててありますけれど、これたまにこうやって路上で野焼きする人もいるんですけれど、もちろん分別もしてないですし、このプラスチックなんかもガンガン入ってるので、そういうのプラスチックのもバンバン燃やす匂いが結構漂ってきたりするんですよね。お向かいさんだったりとか。もうインドの人はね、それ慣れちゃってて、そんな匂いも感じない感じなんですけれども、ただね、土壌汚染とかも心配になってきますよね、ここまで来ると。こういったカーゴとか入ってなくて、ドシャッとね、そのまま地面に置いてあるわけですから、土壌汚染、こういうところがどこまで広がるかちょっとわからないですけれども、こういった土が広まったところの野菜なんかも食べることになるのは間違いない。こういう場所がインドは街の角の至るところにありますね。これインド来たことある人、少し詳しい人ならわかると思うんですけれども、僕がいるのは南インドケララ州、こちらなんかまだ全然綺麗な方です。これがデリーだったりムンバイだったり大都市だったらもうむちゃくちゃもっと汚いんでね、まだこんなの普通に歩けるぐらいでとどまってますけど、本当歩けないようなところとかあったりしますからね、裏路地とか。インドのロックダウンが明けてだいぶ経って撮っている動画なんですけれども、すでに皆様の耳に入っていると思いますが、やっぱりけたたましい、騒がしいですよね、このインドの光景は。このロックダウンが明けて真っ先に思ったのは、世界ってインドってこんなにうるさかったっけっていうことでしたね。やはりロックダウン中はどこの国もそうだったと思うんですが、すっごいシーンとなってたので、そして次に思ったのが、こんなに空気って汚かったっけって感じましたね。このインドの大気汚染というのは深刻で話聞いたことはあると思いますが、これ調べたところによると、世界の上位大気汚染15都市のうち14がインドらしいです。本当はびっくりです。で、デリー、ムンバイ大都市だけじゃなくて、こんな小さな田舎町でもこんなにけたたましで、こんなに空気が悪い、こんなのが山ほどあるって考えると、やはりきついですね、問題ですね。そこに気づくインド人の人たちもきっと出てるとは思うんですけれども、こう見えてるインドの力車なんて本当に排ガス規制、そんな対策なんかはしてない昔の車両がバンバン走って、これが下手したらインド全土で何百万台走ってるんだって話ですから。ここはこの南インドケララ州フォートコーチという、田舎町と言っていいぐらいだと思うんですけれども、その中心部を流れる運河の、要するにもうドブ川ですよね、俗に言う。見ていただければ分かると思うんですけれども、ゴミがプカプカ浮いて、これ取ってますけど結構匂いきついです。本当に新型コロナ関係なくこの匂いでマスクをしたいぐらいの。でこの汚い水なかなか伝わりづらいかもしれないですけれども、これダイレクトにこれ海に流すわけですからね、途中で浄水器挟む水ではもうないです。このいろんなものがボンボン投げ込まれてる川、先ほども見ました主婦の方が2階からボーンとゴミ袋を川に投げ込んで、この川沿いにももちろん住宅いっぱいあっていっぱい人住んでるわけですね。で改めて言いますと、本当に匂いがきつくて、新型コロナ関係なくマスクをしたくなる。ただもう住んでる人は当然小さい頃からで慣れてるのか普通に住んでますね。ただやはりこの川沿いの土地というのはどうもちょっと所得の低い人のエリアになっているようです。高級な住宅などは匂いも
分しない中の方にあります。ああやってね子供が元気に育ってるんですけれども、その平均寿命とかね伸びてるんで人体の影響とか何とも難しい話ですけれど、ただやはり相手子供には心配ですよね。体への直接の影響じゃなくても本当に精神だったりそういったものに化学物質とかどこまで影響するのか未知ですからね。その結果出てませんから。美しい南インドアラビア海からですかの夕日ですね。今雨季なので久々にちょっと太陽がこの時間見えてる感じで、その下にちょっと小さくて申し訳ないんですけども、あちら石油コンビナートのタンクなんですね。ここ南インドケララ州フォートコーチは植民地にされたコロニアル風の建物が多いので有名ですけれども、その当時から石油コンビナートが建ってこんな風になるとはというところですよね。でこの石油コンビナートも、フェリーでここ海渡れるんですけれども、どう考えても垂れ流しているんじゃないかというような、結構ね海に油が浮いてるような時もあったり、今ちょうど向こうに遠くにフェリーが行きましたけれども、フェリーも黒煙をもくもく上げながら行っています。いかがでしょうか。インドから見る環境破壊の実態、地球の環境問題、このインドケララ州は本当にまだ綺麗な方なので映像ではなかなか伝わりづらいと思いますけれども、ただ逆にねインドデリーだったり大都市は環境破壊進んでいるというのは分かりましたけど、結果こういったインドの地方都市、そんな都会じゃない田舎でもここまでぐらい汚いぞと。で一番の問題はインド13億5000万人人いるわけですよね。13億5000万人がこんな感じでゴミ分別もせずに川に垂れ流しってことをやってるわけです。地球は77億人いる中で、インドはもう中国に次いで2番目、そのうち地球最大の人口になると言います。そのね土地の人たち、そう大きな土地でこういうことをやってるって、それはちょっとねどうやって解決していきましょうってなりますよね。最近は本当にね人口削減だみたいな話もね裏で出回ったりしてますけれども、分からんでもないです。確かに77億人も多すぎるって旅してうろうろして特に感じます。映像のインド人いっぱい入り込んでくると思いますけれども、それを支えて環境のことをやっぱまだ気にする余力もないですから。まだインドだったり途上国は経済発展でやっと最近ですからね、環境のこと気をつけようってインドとなってるの。でももうだいぶちょっとね手遅れ感結構感じちゃいますけれども、13億5000万人がこういった感じのことをしてて、どういう解決策をあなたなら考えますか。人口削減以外に。でももちろん人口削減する以外にハッピーな解決策考えたいじゃないですか。でもかなり根は深いなと思いますよ。実際みんなお金が最優先の生活ですから、環境なんか二の次っていう人が地球上では何十億とそっちの方が多いんですから。でも考えていけばいけません。メイクソリューションでなんとかみんなで考えましょう。ご視聴ありがとうございました。